もう作り置きまくりのステージやと思うんですよね。860点を2分半で取るっていうことやけど、まあでも勝手にね、作り置きになりがちな場面もあるんですが、トロッコの黄色い部分に乗れることが知ったんで、そこに乗ってくださいよっていう感じなんか、乗ったらちょっと速くなるかもしれないかもしれないけど、どっちみち作り置きになるっていうステージです。そういうとこ入るのすっごい危ない危ない入りづらいんすよでもまあ危ないにしても下手すぎるけどさ、今のすごいキュッてなってるね。あそこ、こう一回キュッて、あれスムーズやな。シャッと入らな、シャッと入らんことにはあかんねん。なんか引っかかれん、ちょっとだけ。んでこれここ乗せて、皿だけもらっとこうかってやってたんやけど、合ってるこのやり方。てか何したって2分30秒止まってるで大丈夫なんやけど。で今まあこのうちもこうやってやって卑怯な感じですけど、このくらい卑怯でも800何点難しかった気がするの。あれ危ね、合ってるも何もまだ時間動いてないだよな。ここでもここに来てもまだ動いてないっていう不思議やな。今回のカーニバルオブカオス全然カオスじゃないぐらい時間が止まってるんだよな。入りづらいんやってここ。なんでこんな入りづらい、何これ。シュッ、おおシュッ、ちょっとこっからは難しいですけど、難しくねえよ。まだこんな卑怯な手使ってる俺。でもこんだけ卑怯でもさ、クリアできんかった気がするんで。また作り置いていい。すげえ卑怯やろ。あ、でも、皿がねえがな。ちょっと待って、どうしようかな。これ皿がねえでさ、もうスタートか。いや、皿がねえけど、お前な。違うな、もうだってできちゃうもんね、こっち。バルーン、バルーンの戦士見た。あ、違う、卵や。アホや。最後だけさ、こっちに一緒に来て洗ってよっていう風に、ここ乗って、こっち来てよってやればよかったんかな。よくわかんないですよね。洗い物担当してよみたいな。そこら辺もあったかもしれん、もしかしたら。よいしょ、よいしょ、
まま行こうか。乗りたい、あー乗りたかった。まあでも今はめちゃくちゃ作り置きしたけどね、ごめんなさい。多分最後ここでミキサーしてる時にこの黄色いとこに実はこの人が乗って一緒に洗っとくとこっちのテンポ助けてよみたいなのができたかもしれないですけどね。こんな卑怯な感じ、カーニバルカオス感がない、ごめんなさいね。